皆さん、こんにちは。サスペンスドラマ以外でも数多くの作品に出演し、その存在感を発揮している名俳優の船越英一郎さん。船越英一郎さんはサスペンスの帝王と呼ばれており、ドラマ以外ではバラエティ番組にも多く出演しています。お茶の間でもおなじみの俳優として人気を博している船越英一郎さんですが、実は妹がいるのを皆さんはご存知でしょうか。その妹というのが旅館旅荘船越の元おかみを務め、小説家としても活躍していた平野陽子さんという方です。船越さんの実の妹である平野さんですが、実は平野さん2010年に亡くなっているのです。亡くなった原因はなんと自殺。一体なぜ自殺してしまったのでしょうか。そこには船越さんの元妻松井和代さんとの確執も噂されていますが、果たして真相は。そこで今回は船越英一郎さんの妹である平野陽子さんの自殺の原因などについてご紹介していきます。ぜひ最後までご視聴ください。船越英一郎さんは1960年7月21日生まれで、神奈川県足柄下郡湯河原町出身です。俳優、タレント、司会者など様々な分野で活躍されています。船越英一郎さんの父は同じく俳優の船越英二さん、母は長谷川由美子さんです。船越英一郎さんには一人の妹がいました。その妹の平野陽子さんは、父親の船越英二さんが1965年に開業した湯河原の会員制旅館旅荘船越の女将でした。平野陽子さんは短大を卒業した1983年に旅館に入り仕事を始めます。90年には経営者兼女将となり、湯河原温泉女将の会会長を務めるなど活躍されていました。ただ責任感の強い性格からか、平野陽子さんは2001年頃からうつ病を患ってしまいます。2006年には一時回復して、そのうつ病の闘病経験を書いた小説「梅一夜」で湯河原文学賞を受賞しました。また小説家や女将の経験を生かし講演会などの活動もしており、2009年1月には第27回心に残る医療体験記コンクール、日本医師会読売新聞社主催にてエッセイ「医は人術」で日本医師会賞に入賞するなど活躍。しかし病気が再発して2009年に旅館を閉めることになってしまいます。8月の最後のブログには、うつ病が悪化の一途をたどり、自分で自分の命のコントロールさえできなくなってしまった、それでも万が一にも自分から命を絶つような愚かな行為に走らないために決断しました。病気を治すための前向きな廃業ですと綴っていました。しかし平野陽子さんは旅館を閉めた翌年の2010年に自殺してしまいます。神奈川県警小田原署の調べでは、平野陽子さんは2010年2月7日午前7時15分ごろ、旅館の離れで首をつって亡くなっているのを家族が発見し通報。遺書はなかったそうですが、遺体の状況などから自殺と断定されました。平野陽子さんの自殺の原因は長年の旅館経営で患ったうつ病、そして母親の介護が原因だと言われています。また以前週刊誌のインタビューで、旅館で親しくしていた友人が、平野陽子さんはもともと幼い頃から喘息持ちで決して体が丈夫ではなかったので、本当は旅館を継ぎたくなかったけど、兄の船越英一郎さんが旅館を継いでくれなかったから、やむなく平野陽子さんが継ぐことになったと言っていたと答えていたそうです。家業を継がずに俳優に専念した兄に代わり同旅館に入ったというのは、自身が望んだ形ではなかったために相当きつい思いをしてきたのではないでしょうか。ですがこの自殺の原因に船越英一郎さんの元妻である松井和代さんが関わっているのではと噂になっています。一体
どういうことなのでしょうか。ちょうど平野陽子さんがうつ病を患い始めたのが2001年頃と言われています。その2001年は兄の船越英一郎さんと松井和代さんが親の反対を押し切り結婚した年でもあります。父親の船越英二さんは日本刀を持ち出してまで息子の船越英一郎さんと松井和代さんの結婚に反対して押し切って結婚した二人には船越英二さんが死ぬまで会うことはありませんでした。いわゆる感動ですよね。そういう家族のごたごたと旅館の切り盛りで、おかみの平野陽子さんは精神を病んでいったのではないかと言われています。また父の船越英二さんが2007年に亡くなってしまうのですが、この時松井和代さんはやっとくたばったかクソジジイと言い放ったという噂があります。ここまでで松井和代さんが平野陽子さんの自殺に関係したかは判断できませんが、平野陽子さんが自殺した時に松井和代さんは次のように言ったという噂があります。あいつ妹は私に盾ついたから呪い殺してやったと。もしこれが本当なら平野陽子さんの自殺に少なからず松井和代さんとの確執が影響していたのではないかと考えても不思議ではありません。芸能界でおしどり夫婦と言われ共済化のエピソードはテレビで面白おかしく放送されていたんですが、この発言が本当ならちょっと信じられませんね。ですが近年の松井和代さんの行動などを見ると噂とも言い切れない部分がありますし、家族との仲は戦術の通り当然悪いわけですから、確執だったり何かしらの影響はあったことでしょう。なんであれ愚かな行為と分かっておきながら数々の問題を抱え自ら命を絶ってしまった平野陽子さん、さらに自分が支えた旅館で亡くなったのは悲しい事実ですよね。船越さんは平野陽子さんの訃報を受けた日に松本清張シリーズのドラマ撮影のため京都に滞在中だったそうです。そして静岡県熱海市の保全院で10日に営まれた通夜、11日の葬儀、告別式に当時の夫人で女優の松井和代さんと共に参列しています。船越さんは約150人の参列者の前で平野陽子さんの遺影を抱え目に涙をにじませ、喪主の義弟が彼女は幸せでしたと挨拶すると沈痛な表情のまま何度もうなずいたそうです。所属事務所によると事務所関係者や弔問客には気丈に振る舞っていたそうですが、平野陽子さんと仲が良かった船越さんのショックは大きく声をかけられる様子ではなかったといいます。実の妹の死は兄にとって耐え難いものでしょうし、仲が良いとなるとなおさらです。今は妹の死を乗り越えて俳優を続けている船越さんですが、当時はかなり苦しかったと思います。現在も数々のドラマに出演し、サスペンスの帝王という名の通り多くの作品で活躍している船越英一郎さん、妹平野陽子さんの分まで長く活躍してほしいですね。皆さんいかがでしたか。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。